三枚を忘れる。2016年ゼルトレーダーのバイナリーオプションにおいて日本一から世界一になり、世界一となった世界バイナリーオプションスペシャリスト社の販売用先生です。2017年は世界第2位でした。1億円近く投資をしておりました。今回はですね、ゼルトレーダーは現在 FX 統一となっています。それで今回はですね、 FX の投資方法ですけれども、これが私が開発した FX 用のインジケーターです。このようにね、理想の通貨国をこのように今25個出しております。その中でね、このインジケーターで一応勝率 80% 以上のものをちょっと10個以上取引があるというのを見てます。で、1時間足で見てます。それで今3つ出てるんですね、投資ができるのはですね。それで、これちょっと開いてみます。ここでね、買い、ここで決算、ここで売り、ここで決算、ここで買い、ここで決算ですね。これ1個負けてますけどもね、2バンド買ってますでしょ。で、ちょっと取引がアクセスがある。で、ここも買ってるね。ここは負けて、これ買ってる、買ってるですね。で、勝率 80% なんですね、今のところね。で、20% ぐらい落ちますけどね。悪い時はもう簡単に。それで、どうすればいいかというと、だいたいこのシグナルを当ててから、この下の線についたら決算しましょうというのが決まりですね。これで上だったら上についたら決算しましょうと。ここなんだけども、ね、ここで決めるんだけども、ここ下がってここでもし行ったらいいなぁなんて思うんですけどね。これを売って、買って、売って、買って。そういう方法もいいかもしれないですね。もしかしてね。こんな感じだとね。まあ、それはちょっと、パーセンテージ下げた方がいいですかね。うまくいかないかもしれない。まあ、これでね。まあ、こんな出てるわけです。これは大きく負けてますね。ただまだ決算になってないんですね。500円だからね。ここら辺だ。まだ決算をされてないんですね。こう来たけどもね、これも下と来たんだけど、ここでまだ決まってないですね。518時間後ですね。10日後なんですね、これね。で、これが決算ですから、ね、で全体では勝率勝ってるんですね。80% になってますからね。ここはちょっと難しいところなんですね。決まってない段階ですね。で、これね、518個時間後ですね。これ1時間足ですから、1時間かける518になります。で、このハイアンドローは、から来てるんでね、調整しないといけないので、ちょっとこれ、修正、直します。あ、それでね、FX 文字が間違ったんで FX 用なんで変えました。で、これだけあるんですね。5つありますね、今現在で。一番いい勝率はこれですね。と、取引数も多いしね、これが一番27個あるんですね。これでシグナル通り、要はエッジで少しね、
稼いだらやめようというような感じの繰り返しでいいんじゃないかと思うんです。ポジションを多くしてね。そうですね。これだったらこう、まあいいところ来てですね。こうだったらこうか。いいとこ来てるね。その通りでいいのかな。これこう上がる、かなり上がるんだね。これもね、だからあんまり買いすぎても結構落ちるから、同じぐらい利益分ぐらいこうね戻ってますから、ここら辺はちょっと要注意だね。まあ、来る時はこんな負けちゃうね。これは非常にね、こういう風にして FX の投資はそうします。非常に簡単でしょ。これは半前は先生方式の FX の投資なんですね。そんなことです。